当ですか、はい。それでは皆さんこんばんは。ご紹介いただきました衆議院議員の秋元司でございます。今日は1年ぶりに、この塾に、お招きいただきましてありがとうございました。本当表谷会長は本当にいろんな意味で、リーダーシップを発揮していただいて、ご事業だけじゃなくさまざまなこの国としての在り方、そういったことをしっかりと議論し問題提起をしていただき、そして我々日本人のアイデンティティというものをいかにして確立していくのか、そういったことについて本当にご指導いただいて大変感謝申し上げるところでございます。日本に今足りないのはまさにそういった分野でございまして、戦後残念ながら、商業ベースでは今日のある程度の豊かさというものを確立しましたけれども、市場的には弱い。そしてだから日本人は日本人、なぜ今我々日本人がこうして日本人としていられるのか、そういったことが実は戦後の反省がない中に今日まであった、そこはまさにいわゆる第二次世界大戦の反省というものがない中で今日歩んできたというのが大きな、私は今日さまざまな問題、外交問題、アジアにあって日本がしっかり仕事をしにしていく上でもぶつかっている壁だというふうに思うところでございますので、ぜひこういった塾をこれからも続けていただきながら、より研鑽を深めて、そしてやはりこれを日本人としてのコモンセンスにしていくことが大事であろうかと思います。ようやく学校等々もいろいろなこの歴史教育というものがぼちぼちと進んできたところでございまして、これはもう私は1971年の生まれ、ちょうど団塊のジュニア世代の世代でございますけれども、その頃はちょうど日教組教育のど真ん中でございましたんで、私は実は今東京の江東区が選挙区として衆議院としてやらせていただいておりますけれども、東京生まれでございますが、たまたま縁があって鹿児島県で育ったこともございましたもんですから、その鹿児島県は当時、社会党が強いところでございましてですね、まさにこの日教組教育のメッカと実は言われた分野もございまして、今思うとあれが日教組教育だったんだなと思うことはただ単にあるわけでございます。そういった意味で我々団塊のジュニア世代というのはそういう教育を受けてきて今今日ありますから、なかなか思想的なものというのは実はあまり持ってない分野がありますけれども、しかし一方で、国に対する思う気持ちというのは実はある世代でもありますから、今我々の世代からもっと若い人の方がやはりこの国というものは何なのかということを議論し争点とし、そしてやはり今一度国家というものをやはり大事にしなくちゃいけないという心が育んできつつあるというのは非常にこれは私は大切なことだと思いますので、こういった時にこそぜひこういった皆様のいろんな運動をしていただきたい、私も当然全力で頑張っていきたいという思いであります。さて今日はですね、少し視点を変えましてね、皆さんに一つ問題提起をさせていただきたいと思っております。それはちょっと今日は経済の分野です。実は日本という国は、今までどういう国であったかというと、実は夜は寝るもんだという、そういったことが当たり前のように言われている国家でありまして、それはまた同時に法律もそういった法律でありました。それが昨年いわゆる不衛法というものを、風俗営業法、これを改正することによって深夜の遊興というものを日本でもやれることができるようになりました。これによって深夜の時間帯12時から朝まで最後まで頑張ることはなかなかいらっしゃいませんから、少なくても1時2時ぐらいまでは元気に遊ぶということができるように法律的になって、それを営む事業者もこれができるようになったということでございまして、非常にこれは今後日本が特に観光立国ということを掲げてやっていく上で一番日本に足りなかった、いわゆるナイトライフという、そういったことが実は日本は一番足りなかった分野、そこにようやくこの法律的にメスを入れることができたのかな、そのように思っております。実は私は自身この不衛法と携わってきて、これまで10年間ずっとやってきたんですけど、なかなかこの不衛法というのは警察が所管でありましたからね、なかなかこれを変えるということが非常に難しい世の中だったんですけど、いわゆるこのダンスの規制緩和ということをやらさせていただく中において、誰もがダンスなんていうのは普通に、社交ダンスもそうでありましょうし、
まあ、いわゆる今現代風の、例えばヒップホップとかいうこともダンス、みんなダンスと括りなんですけど、ダンスそのものには、まあ、法律の規制ないんですが、ダンスを踊らせる場所にはですね、そこにはこの風俗営業法っていう法律がかかっちゃって、そこは未成年にも立ち入り禁止だし、当然、そういった素晴らしいいい箱があったとしても、風俗営業っていう、まあ、カテゴリーで許可を取った箱である以上、それ、以外の利用はできないというですね、非常にまたこれは内部な世界があって、そしてまた風俗営業という法律の網にかかっていると、なかなか民間の優良資本もこの分野に参入しにくいという、そういったこともあって、非常にこの分野残念ながら あまり優良資本が入ってこないままにですね、まあ闇の世界というふうに言われてしまって、そこでなんかそういった夜の世界ではいろんな薬が横行してんじゃないだとか、いろんなことが言われて、なかなか一般人の人が元気にそういった世界に立ち入ることができないという、そういった時代があったのが過去であります。それがようやく法改正することによって、まあ、自由に夜間の時間が創造され、そして夜間の時間が拡大すると同時に、ここでは一つエコノミーというこういった分野が出てきたというのが今日の今の流れであります。ナイトエコノミー、まあ、言葉は、まあ、夜の経済というふうに言われておりますけれども、ここは推進することによって実は何が生まれるかというと、やはり先ほど申し上げた当然経済効果というのは当たり前のように言われます。これまでこの時間帯営業するのは、実は昔からもいわゆる皆さんが踊っているディスコなんていうものはですね、夜やってましたけど、これはもう本当は営業しちゃいけない潜りでございまして、いわゆる警察のおめこぼしでもって営業がされたのが実は日本であります。そして、まあ、あともう一つクラブっていう、まあ、クラブっていうんですかね、接待を伴うクラブ、ここも、まあ条例では1時まではやっていいけど、1時以降は一切営業しちゃいけないわけでございますから、それ以上やってるところはこれまたおめこぼしということであって、まあ、とにかく週末といっても夜そういった深夜営業ですることは法律では禁止だったと。だからこそ有料資本が入ってこなかったということが現実問題としてあったわけであります。ようやくこの分野が入ることによって、まさにここは実は成長戦略の大きな分野があると思っておりまして、特に観光産業をしっかり育むという意味では、もうホテル業は、まあ、アパホテルが頑張っていただいてますから、これはこれで申し分ないわけでありますけども、どんどん実は日本に来てもらっても、24時間都市と言われる羽田を空港整備したとしても、夜日本は遊ぶところがない。今多くの観光客の不満は、日本においてはそのナイトライフが全くないということが言われていて、全体の、まあ、言葉の壁だとか交通の壁だとか言われる3番目に日本はナイトライフがないからつまらないということが多くの観光人の客から言われて、それが実はリピート率にならないというね、そういったことも数字として出てきております。ですから、まあ、観光も昔、まあ、つい最近までは爆買いということが一般化されましたけども、もうもはや爆買いが終わりまして、これからは物からこと、こと消費だというふうに言われております。ですから、こういうナイトライフというものを充実するということは、いわゆるナイトエンターテインメントということにもつながってまいるわけでございまして、じゃあナイトエンターテインメントはどういったものがこれから想像されてくるかというと、当然人間箱に入れば何か飲んだり食べたりしなくちゃいけませんから、いわゆるこのフードと、そして飲食を伴ったそういったお酒も多少入ったような空間が想像されるわけでありますけど、そこをただ単に箱だけ用意しても、それで店の装飾だけしてもつまんないわけでございますから、そこでエンターテインメントの要素、ダンスの問題、ダンス的な問題をコンテンツを入れたり、そしてそこにダンスだけじゃない音楽というコンテンツも入れたり、またそしてそこにアーティストっていう分野も入れたり、いろんなものを入れ込むことによって、いろんなものが創造されて、そこは一つのいいエンターテインメント産業が育っていく可能性があるわけであります。まあ、今回の法改正によって例えば今言われているのがファッション業界である、まあユナイテッドアローさんとかですね、こういったところはいよいよクラブ事業に乗り出す、そして三菱地所が本格的にクラブ事業に乗り出すということが、ようやくディベロッパーが声を上げてくれました。まあ、昨年はこの IR っていうものもですね、法律的にはまず基本法を通らせていただいて、この IR を目指すのは別にカジノを別にこれを推奨するわけじゃなくて、カジノじゃなく、そこでまあコンベンションセンターを作ったり、スポーツ施設を作ったり、まあそこでいう総合的なそのエンターテインメントは
国際会議とか開ける、そういった空間を日本として、国として提供、まあ、民間として提供できるものを作っていって、そこに多くの観光客を呼び込んでいって、まあ、まさに日本的にはインバウンド効果を求めていこうということ、そしてそこで日本の文化もどんどん情報発信をしていこうということが大きな目的でありますから、まさにここの IR も含めて、まあ、夜のナイトエコノミーということに大きくつながっていくわけであります。これまでは夜で働く皆さんというのはなかなか食の安定というのがされないという現状がありました。それはもともそもそも経営者が潜りでやってるわけでございますから、いつ取締役に会うかわからないというビクビクするわけなんで、そこで安心して働ける環境ということがなかったわけでございますけども、これからは今申し上げたように合法になりましたから、有料資本が入ってくるとそこで働く人も実は大きくキャリアアップしていく成長もありますから、サービス業、日本はサービス業で働く皆さんは全体の就業者の7割がこのサービス業でやってて、まあ、今いるアベノミクスを成功させるためにはこのサービス業でのいわゆる生産性も上げていったり、ここで働く皆さんの所得を上げていく、キャリアアップしていくしか日本の大きな成長が見込めないという、そういったところに来る中に実はナイトタイムエコノミーというのを刺激することによって、このサービス業もさらなる向上が目指せるということにもつながってまいります。それともう一つ忘れてならないのは、 IT もそうでありますけども、日本の例えば音響施設とかですね、これは実は皆さんよく知られてないんですけど、世界ナンバーワンの音響施設を日本は技術を持ってるわけです。例えばレコードってありました、レコードの針、これはもう日本の針は世界ナンバーだったんですけど、いつの間にか日本から、まあ、いわゆるディスク、そういった音響施設を持つ施設がどんどん消えちゃって、まあ、DJ ブースなんか置くと、それはまたクラブを放出させるということで警察が入っちゃいますから、別にディスコじゃない飲食業に DJ ブースを置くだけでも警察の指導があって、商売できなくなったり、例えば、六本木ヒルズにある、ちょっとこうミュージックバーみたいなどこもですね、それはもう風営法違反だっつってやられちゃったから、どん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 そういう施設がなくなって、日本の世界ナンバーの音響施設っていうのももはや消えちゃったという、そういった実は事態になってしまったんです。しかしそういったものもようやく今回の改正でもってまた復活をしようということで元気になってきましたから、まあ新たなその需要を生むというそういったことにもつながっていき、経済効果としてはこれは夜間のこの数時間をうまく育むだけで、まあ、3000億の経済効果を見込まれると言われていることであります。まあ、夜でよくディスコなんかで頑張る DJ と言いますけども、日本の DJ はなかなか活躍する場所がありませんでしたから、あまり日本のアーティストは有名じゃありませんが、この分野で一番先進国はやっぱオランダでございますから、オランダの皆さん DJ なんていうのは年収いくらだと思います？40億でございまして、世界の DJ の1位から10位はみんなほとんどオランダ、ヨーロッパ人でございまして、彼らは年収40億叩き出す。それだけナイト、一人です。これが現状でございましてね。我々はやっぱりこういったアーティストもやっぱり日本でも作っていかなくちゃいけない。そういう思いであります。例えば、今現状、今ある、世界的に有名になった、まあ、ラスベガスにある、このハッカさんというですね、この大きいクラブがあるんですけども、ここは大体収容3000人か4000人でございますが、ここで1日に弾き出すのはもう億を超える売り上げを弾き出します。そこでワンステージやる DJ はそのワンステージ2時間のギャラだけで実は2000万のギャラを取るという、それぐらいそのアーティストが動くたびにお客さんもどんどん動いていくというですね、まあ言ってみれば日本でいうジャニーズのおかげみたいなことが起きてるわけでございまして、ジャニーズのおかげはあんまりお金を落としてくれませんが、このクラブをかける皆さんというのは非常に裕福層があるということでございまして、場合によってはその VIP の座ったところにはまあ数百万落としていくという人もゴロゴロいるという、まあ、そういった分野で今ヨーロッパは行き、そして世界では実はナイト、夜の市長、ナイトメイヤーというのもですね、実は文化として上がってきて、オランダの文化庁なんかはそのいわゆるクラブを送るイベントにはこれ文化だからということを言って施設を無料にするとかですね、そういったことも今出てきているのが世界でありますから、まあ、日本もいよいよこの分野にしっかり入っていって、アーティストもですね、残念ながら日本のアーティストも今、まあ、AKB も頑張ったり EXILE も頑張ってるんですけど、まあ、こういった名前しか出てきませんから、もっといろんなアーティストが出ていかなくちゃいけないんですけど、なかなか日本はアーティストが育つ環境、それは活躍する場所がないということが、これまでの大きな日本の文化が新しい文化も
発展しない、そういったことが言われておりましたから、ようやくそういったことがこれから育まれるとしておりますから、今日は多くの経済人の方もいらっしゃいますので、ぜひこのナイトエコノミーという視点でを少し目を着目していただいて、優良資本を入れていきながら夜も経済の活性化、そして雇用を安定させる、そういったことにもぜひ目を向いていただきたいなということを、今日は皆様に改めてこの新しい視点ということでお伝えをさせていただきまして、そろそろ時間ですと紙をもらいましたので、今日の一旦の話を終わらせていただきたいと思います。ありがとうございました。